TC ガキはオンライン接客やってます。どんなことでも、お気軽にご相談ください。詳しくは、ウェブにて。あれ、ちょっときついけど入る？入りますね。閉まりましたね。入っちゃった。こんにちは、TC ガキの柴でーす。TC ガキエレキギター担当の井上です。はい。はい。これです。これです。やっと再入荷。再入荷しました。発売からですね、はい、入荷するたびに即完売、予約も殺到という感じで、はい、非常にご好評いただいております。ハンドレットのギグバックですね。ギグバック。これはギター用なんで、HSCG っていうモデルです。この HSC シリーズ、まあアコースティックギター用、ベース用もあるんですけども、まあ特にね、相当反響いただいてるこのエレキ用、ね。どういうことかというとですね、はい、ハンドレットブランドとティッシュ楽器共同開発で楽器屋店員がギグバックプロデュースしたらどうなるのかというので、わがままにわがままを重ねて作ったギグバックですね。これお値段が税込みで4700円です。バカ安い、安い、バカ安いんです大丈夫なのって言われます。そうなんですよ。でも本当にめちゃめちゃ売れちゃって、本当入荷待ちの期間がすごい長くて、まあお待たせしてしまうってことが多いんですけども、まあ、今回少数入荷しましたんで、はい、せっかく物があるうちに、あの結構お問い合わせ多かったのが、こういうギターは入るんですかみたいな、うん、サイズのお問い合わせ、はい、そういえばそれちゃんとやってなかったなと思って、 YouTube で上がってましたよね、うん、このケースの紹介については。そう、ケースの紹介動画は上がってて、それですごいご好評いただいてって感じなんですけど、 そうなんですね、その時にそのどういうサイズのギターなら入りますっていうのをほとんど話していなかったので、うん、今回、はい、あの手この手いろんなギター入れてみてどういうのが入るのかちょっと試したいな、はい、もう中古楽器屋なんでギターたくさんある。ギターいっぱいあるからねまず基本的なもので言うと、ストラトキャスターとテレキャスター、あとレスポールタイプ、これはもう入ります。うん、ですね。じゃあ開けてみますか。まあ、こんな感じで、はい、しっかりしたクッションで、まあ、ネック枕がついてるんでね、例えばストラトタイプで、はい、まあ普通にこんな感じ、まあすっぽりですよね、問題なく。じゃあ他にどんなのが入るのか、じゃあ行ってみましょうか。はい、これどうですか、ね、おお、シャーベル、シャーベル、リンキーシェイプ、このね、ヘッド入るのかっていうところですよね、うん、まあボディは問題ないです。ボディは問題ないですね、はいはいはい。あ、でもヘッド、あ、ちゃんと入りますね。うん、すっぽり。この上下にですね、サイズに応じて合わせられる仕切りがついてて、そのヘッドちょっと大きい時はこれを外してサイズ調整していただいてみたいな感じでできるので、まあ、これはでもつけたまんまでも入っちゃいますね、問題なく。うん、まあ、ネック枕あるんでしっかりね、角度付きのヘッドでも保護できるという感じで、リンキータイプいけます、うん、じゃあ津島さんなんかピックアップしてもらって俺はね、まあフェンダータイプで一番気になるのはこれじゃないかなムスタングとかはね、全然ソラトとかよりちっちゃいから入るんですけど、このジャズマスター、まあロングスケールなんでジャガーよりもちょっと全長がありますからね、うん、そもそもクッションがあるとヘッドがはみ出ちゃいますなるほど。じゃあこいつでちょっと調整してあげて、これがねしっかりしたクッションではあるんですけど、ちょっとそのギターの形に合わせて言うこと聞いてくれるケースの形をしているので、縦にしてあげるとすっぽり入っちゃいます。入りましたね。ジャズマス入った。フェンダークリアしました。フェンダークリアですね確かにね。フェンダーなんかあるかな、絶対入んないの。コロナと、コロナと入んないセミアクはちょっと厳しいです。幅の広いね、そういうのはちょっと幅広めのモズ、これはちょっと入んないんじゃないですかね、さすがにモズライトね。あー、おあ、どうなんだろう。この中身の調整は外してみて、全長ギリ入って、幅がね、やっぱこっちがでかいんで、うん、出ちゃいますね。オフセットの上でこうだから、こう立ててみて、トントンってね、してもらって。側が馴染めば。あれ、ちょっときついけど入る？入りますね。閉まりましたね。入っちゃった。俺入らないと思ったんだけど、ギリいける。普通のソフトケースとかってモズライト入らないじゃないですか、うん、はいはい、あの絶対ここが無理、横幅が、うん、そのカッターウェイが当たっちゃう、ね、多分これこの形でどんどん馴染んでいくんでしょうね、ハンドレットのバック。確かにギグバックって言ってるんで、しっかりクッション性はあるんですけど、保護性あるんですけど、ただ動きに余裕がない、うんうんうん、融通の効かないカチカチの素材ではないので、ちょっと順応して入ってくれる、うんうん、ちょっとパツッとするんでね、入っちゃってますね。いけるわ、モズライトいけます。いえ、やっ、じゃあこれグヤトーン、シャープ5、シャープ5まあビザールヘッド長いの多いんですよ。もうグヤもテスコもヘッドがとにかくでかい、長い。大丈夫なのかこれは。これは無理か。あー、ヘッド出ますね。ヘッドさすがに出ちゃいますね。これを外しても、ちょっと待って、入っちゃう。ちょっと閉めてみます。入った
入ったわ。入らないことを想定してましたからね。うん。さすがに入りませんでしたねって言おうと思ったんですけど、入った。割とジャズマスみたいな感触で入りました。そうですね。入っちゃった。すごい。まあちょっとね、ヘッドは、ここ、ちょっと突っ張る感じはあるんで、そう、こっちの折れ方向には強いですけど、ここ上からコーンとやると、ちょっとここ突っ張ってるんで、めちゃめちゃ推奨するわけではないですけど、ただ、持ち運びは全然これできちゃいますよね。次、こちらで。あ、逆にちっちゃい。短いやつ、ね。そう、短いやつ。はいはいはい。収まりがちょっとね、良くないっていう。確かに。まあ大きいのは意外と入るのは分かりましたけど、あーでもいいじゃん、ね、まあすっぽりって感じ で結局これネック枕がスケールというかヘッドの位置に合わせてずらせるんですよ。だからもう一番あここだなってところでピタッと止められるっていう、これ相当いいんですよね。まあ振ればちょっと動きますけど、結局クッションちゃんとしてるんで全然問題ない、ライブに行くぐらいだったね、全く問題ないですよ。大丈夫ですね、これは。でもこれホールド性をもっと高めたかったら、ネックここで固定できちゃう。さらにね、安心という感じで。まあ、ちなみに、まあ、こういう箱物、こういうのはさすがにこっち横が突っ張っちゃうんで、締めると無理やりになっちゃうんで、あんまり推奨できないです。さすがにきつい。なので、まあ、攻め役はちょっと非推奨になりますね。じゃあ、偉いですね。これは難しそうですね。さすがに。さすがにね。でも結構問い合わせがね、ありますからね。そうですね。だからどんな感じなのかってないです、ね。ファイヤーパッド。はい。こっちはノンリバースになってますけど。このやっぱ長さがもうね、無理ですね。さすがに。ボディは入る？あ、ボディは閉まるんで、ノンリバのファイヤーバードはベース用なら入るかも。そうですね。なので、この辺はちょっとベース用で当てがっていただいてっていう感じで。ですね。とんがってる。それは無理。それは無理で。それは絶対に無理。無理ですかね。無理ですね。どこもかしこも無理でしょ。いや、無理だよ。さすがに。全部無理じゃん。はい。さすがにね。エクスプローラーは入りません。入りません。フライング V は無理です。無理です。ちょっとでもこの辺の変形もお問い合わせ結構あるんで、ちょっと今後の開発参考にしたいですね。はい。なんとか変形持ちの方々にも応えられるように今後考えてまいります。という感じで、はい、ハンドレッドの HSCG ですね、ギグバック。思ったより入る。守備範囲広い。そうですね。思ったより入るので、まあ、ご自分のギター入るかどうか、ちょっと不安だな、どうなんだろうって、もし思い出したら、お問い合わせいただければ、当てがあって確認もできますし、はい、なんせ、すごいご好評いただいているので、在庫状況、都度ちょっと変動するかと思いますが、頑張って作っておりますので、ぜひチェックしてみてください。お願いします。はい。というわけで、ハンドレッドのギグバックですね、TC 楽器にて取り扱っておりますので、ぜひぜひチェックしてみてください。ありがとうございます。ありがとうございました。PC 楽器エレキギターフロアでは話題のニューモデルからヴィンテージ品まで幅広く取り揃えております。詳細はホームページをチェックしてください。